はい、新年明けましておめでとうございます。これからはマルカンの行く道なんですけど、今まで競争社会だったんです。ですごい競争をしてきたんですけど、社会も人も疲れ果てて、サラリーマンも自殺する人が増えたりね、いろんな人がもうボロボロになったので、ボロボロになった結果だよ、社会が豊かになりましたかっていうと、豊かになってないんだよね。21世紀は魂の時代って言うんだけど、その魂の時代も今夜明けを迎えようとしてるの。だから夜明けの前が一番暗いんだよね。江戸時代やなんかも効率とか能率っていうのもあるんだけど、昔円やこらのおばさんっていうのがいて、こう土台ね、家の土台作るのにみんなで引っ張って、お父ちゃんのためなら円やこらとかってやるのね。それでお母ちゃんのためなら円やこらって歌いながらやってたので、あれを見た外人がですね、日本に来て歌ってる時間の方が長いんじゃないかっていう、もっと能率的にやれば3倍できるっていうところが、それ毎日やってたら体が持たないんだよね。で、お父ちゃんのためならいいやこらってこの歌を歌ってポンと話す、歌を歌って話す、疲れる前にちょっと休んでるから疲れないんだよ。疲れてから休んでも疲れはなかなか取れないんだよ。ところが疲れる前にちょっと休んでやると疲れないんだよ。心臓ってね、生まれてから死ぬまでずっと動いてんだよ。で、他の筋肉、手の筋肉、こう手握ったり離したりこうやってやってると、たちまちってパンパンに腫れて動かなくなっちゃうんだよ。で、心臓はなぜ動けるか、なぜ心臓はくたぶれないんですか。で、心臓はずっと動いててなぜ大丈夫なんですか。心臓は疲れる前に休むんだよ。だからドックンって言うと次休んでね、でドックンって休んでる時間の方が長いんだよ。わかるかい。で、仕事もずっと休んでろって言ってんじゃないんだよ。楽しく仕事をしないと人は疲れちゃって持たないんだよ。それから楽しいって何ですかって言って、楽しいっていうのはあなたがいてくれて本当に嬉しいって言われた時が人は一番楽しいようにできてるんだよね。だからこういうのポスティング一生懸命やってて、雨の日風の日やってても、このことで助かった人がいて、あなたのおかげで助かったよって言われた時、疲れなんかなくなっちゃうんだよ。で、そういうふうに神様が作ってくれてるんだよね。何言いたいんですかって言うと、人間が考えると効率が良ければって言うんだよね。昔畑仕事で一番大変なの、今田植えが大変だ田植えが大変だって言ってるけど、昔はね、田植えが一番楽しかったんだよ。で、なんで楽しいかって言うと、早乙女って言って若い娘が田植えってしたんだよ。で、田んぼの中に入るから裾がずれないようにね、着物をまくるんだよ。で、着物をまくって中腰になってやってるから、これどう考えたって若い娘が足出して中腰でやってると男としては楽しいんだよ。で、急に楽しくなってきたろ、話がな。で、男は田植えしないんだよ。男はここに稲とかほらちっちゃいこれから植えるやつな、あれ運ぶ係とか、あと太鼓叩いて歌う係だったんだよ。だからお百姓さんにとって田植えほど楽しいものはなかったんだよ。だから田植えって言ってみんなウキウキしたんだよ。わかるかい。だから人間の本能って効率を、今はどうしたら効率が上がるかって機械のように人を使うと儲けの計算が出るんだよ。で、人間が壊れるんだよ。で、魂の時代って何ですかって言ったら、人間が喜
みを感じ、楽しみを感じ、生きがいを感じる大変なことに対して法律を上げることを考えるのはアメリカ式なんだよ。でもアメリカも今もう暗いんだよ、暗くなっちゃってんだよ。これからはどういう時代ですかって言ったら、この大変な仕事が喜びに変わるような知恵を出そう、知恵の出し方をもっと働かせよう、もっと動かそうね。だから能率、それから能力だって、人参を前にぶら下げて一番優秀なやつかなんかにすっごい御殿みたいなの回したり、みんなもこうやればこうなるんだって一番って一人しかなれねえんだよ。みんなもこうなるって嘘だよあれ。みんなが一着になってる、みんなが金メダルもらうようなオリンピックなんかないんだよ。だけどみんなが楽しく仕事をすることはできるんだよ。でそういう時代が21世紀で、神はそっちの方を求めてるから、嫌でもそっちへ行くの。それで気が付いた人からのわけなんだよ。一斉に夜が明けるわけじゃないんだよ。魂って先に目覚めたやつはもう夜が明けてんだよ。だから夜が明けきっちゃったって暗いところにいるやつっているんだよ。目つぶってはずっと暗いんだよ。日の当たんないところにいるやつずっと暗いんだよ。うちの会社楽しくやってたって暗いところにいた人もいるんだよ。今やっと日が当たって喜んでる人もいるんだよ。神様は立派なことをしろとか立派に生きろって言ってんじゃない。楽しく生きろって言って。で楽しく生きるって言ったって仕事しないわけじゃないんだよ。楽しいって言うと何にもしないってこと、そうじゃないよ。楽しく仕事をし、楽しく人助けする。なんかちょっとだけ変な話するんだけどさ、若い子でね、よくなんか女遊びをするといけないっていうふうに思ってる人いるけど、女遊びっていうと男だけ得して女が損したような気がするんだよな。ただ一番いいのは女も楽しくて男も楽しければで、若い子って付き合うじゃない。男と女って付き合うだろ。だから両方が楽しいような付き合い方をすればいいんだよな。だって男女同権なんだから、両方が楽しい方法って何かあるんじゃないかね。別れてもいい思い出が残るような付き合い方ってあるんじゃないかって。で今までこれだからいけないとかっていうさ、そういうの多かったんだよ。なんかオートバイ見ると暴走族思い出したりするけど、みんなで楽しくマナーを守ってるオートバイだって楽しいんだよな。オートバイがいけないんじゃないんだよ。暴走することがいけないんだって言いたいんだよな。だって世の中のオートバイってもうなくならないよ。あと仕事だってしなきゃなんないんだよ。どんな時代が来ようが福祉でずっと食わしてくれることはないんだよ。福祉って働いてる人が金出さない限り福祉ってのはないんだよ。だから国家が福祉で養ってくれるようなことないんだよ。それともう一つ、これからどんな時代が来るんですか。国に頼ってもダメだっていうことがもうじき分かる。国を支えるんだぐらいの気持ちにならないと無理なの。だいたい国自体が、役人自体がみんなからも集めて税金で食ってんだよ。だから国が国民を本当は当てにしてんだよ。で国民は国を当てにしてて、みんなで誰かを当てにしてても無理だってことが明確に分かる。で自分の食いぶちは自分で稼がなきゃいけないっていうことも分かる。でどうせ稼ぐんだったら苦しくて眉間にしわ寄せんじゃなくて楽しいね、人の役に立って楽しいねって言われる、それが一番理想だよね。でなぜ理想に行かないんですかって言うと、一つもそういう会社がないからだよね。だからこれから神様がこれからこういう世の中にしたいという方向に先に行けばいいだけなんだよね。
これからは楽しく働いてお客さんに喜ばれて、そして生活ができる、そんな理想な形があるんですかって言うと、ある。で今それを見せてあげるし、共にひとりさんを信じてついてきた人と手を取り合ってそこに行きます。以上で新年の挨拶終わります。どうもありがとうございます。